いやびっくりしました。それまでね、長い間お住まいになってて想像できました？想像できませんでしたね。でもね、50、55年、55年ぐらい前ですか。一回水来たからね。でもまさか何回も来るとは思わんからね。でもこうして1年だとようやく少しずつですけど町も復興して。そうです。でもまた九州見たらね、かわいそうにね。だからいや、でもね、少しずつこうして復興してるので、我々も陰ながらなんとか応援させていただければと思ってます。